今回はリクエストにお応えして我が家のメインで使っている冷蔵庫のリアルな中身とやっている収納をご紹介します。収納で使用しているアイテムは主にセリア商品とほんの少しだけニトリ商品になります。まず冷蔵庫は昨年末に壊れてしまって慌てて新調したんですが、三菱 MRMX57G の C、 容量は572リットルのものになります。まずは右側のポケットからご紹介します。1段目はよく使う調味料と背丈の高い調味料を入れています。消費の早いマヨネーズはいつも 1kg の大きなものを購入しているので、線のように出せる容器にも詰め替えて使用していて、お好み焼きやサラダなどの時にも使いやすくしています。またマヨネーズは容器が倒れやすいのでセリアで購入したバスケット用仕切り M サイズを使用しています。これでマヨネーズも倒れずに安定したスペースを確保できています。お隣はケチャップです。ハインツのオーガニックトマトケチャップをいつもコストコで購入して使用しています。こちらは今日の夕飯の炊き込みご飯用に今朝仕込んでおいただしポットです。中身はコストコで購入している乾燥キノコミックスを使っただし汁になります。こちらの容器はセリアのウォーターボトルを活用しています。その奥には使いかけのカレールーになるんですが、在庫が一目でわかるようにここに定位置で置いていて、セリアのチーズがすっきり入るケースに入れています。サイズ感もちょうどよくてとてもおすすめです。あとは出番の多いポン酢です。大きなサイズを使用していて背丈が高いのでこちらに入れています。コストコで購入しているポッカレモンもすごく大きな瓶に入っているので1段目が定位置になっています。あとは子供たちが使うことも多い業務スーパーのピザソース、マヨネーズと似た容器に入っているのでこちらでまとめています。2段目はごまドレッシングやカルディの大好きなサラダの旨タレ、何にでもかけちゃう玉ねぎポン酢、すき焼きのタレと焼肉のタレ、奥には刺身醤油と柚子胡椒を入れています。そしてお料理でよく使うおろしニンニクとおろし生姜は大きなチューブを使用しているので、セリアで購入した冷蔵庫ポケットの仕切りになるケースに入れて使用しています。大きなチューブがちょうど2本入るサイズ感で、商品名の通り仕切りにもなるので使い勝手がいいです。そして側面のスペースに細いタイプのチューブでチャツネとわさびを入れているんですが、こちらはニトリの冷蔵庫用ホルダー5点セットの中から薬味チューブホルダーを2つ使用しています。3段目はまず手前側にカルディで購入しているポーションタイプのスイートチリソースを入れていて、この透明のポケットはニトリの冷蔵庫用ホルダー5点セットに入っていた残りのアイテムです。あまり出番は多くないので上段に、そして存在を忘れないようによく目立つ手前側にポケットをつけて収納をしています。あとはコストコのとっても大きなボトルのメープルシロップ、そしてマリナラソース、粉チーズ、どれも大容量なボトルで場所を取るものをまとめてこちらに入れています。あとはカルディのチリソースです。スイートチリソースと同様に存在を忘れてしまわないように近くに、そして手前側の目立つ位置に置いています。右ドアのポケットはこんな感じです。続いて左ドア1段目には主に飲み物でまとめています。お茶ポットの中身はコストコのオーガニックルイボスティーになります。このボトルはフランフランのもので、片手で簡単に開閉できて横置きも可能な商品になります。お茶はいつもウォーターサーバーからお湯を直接入れて作っているので、熱湯も直接入れれるところもとても気に入っています。奥には今は飲むヨーグルトと豆乳が入っています。あまりジュースを買い置くことがないので1段目の飲み物スペースはこんな感じです。2段目は主にソース類です。ウスターソースととんかつソース、そしてコストコで購入している贅沢アワビオイスターソース、おたふくの焼きそばソースとお好みソース、こんな感じでソース類をまとめて入れています。3段目はすべて未開封の調味料です。業務スーパーのパッタイペースト、まだ未開封ですが大好きな商品です。カルディのハラペーニョリレッシュ、こちらも大好きで購入しているカルディの食べるナッツソース、バジルとニンニクの効いたオイルで砕いたナッツがゴロゴロ入っています。バケットにのせたりパスタやサラダのトッピングにしたり、スライストマトにかけるだけでもとても美味しく仕上げてくれます。
そして業務スーパーのケージャンソース、カルディのスライスピクルス。存在を忘れてしまわないように、開封後要冷蔵の調味料で未開封のものはこの3段目にまとめて入れています。左ドアのポケットはこんな感じです。続いてメインのスペース上段4段目からいきます。上段にはあまり出番の多くないものを置いています。まずはコストコの乾燥キノコミックス。この容器はセリアのキッチンストッカー、容量 1.3 リットルのものになります。取っ手付きなので上段でも使いやすくてとても気に入っています。冷蔵庫の奥行きを利用して同じものを2つ前後に置いて使用しています。隣はパン粉です。こちらも同じ容器を2つ使用しています。パン粉は開封後要冷蔵の商品になるのと、業務スーパーで大袋のものを購入することが多いので、容器が2つあるとしっかり収まってくれて、こちらの容器がとても重宝しています。お隣は中華調味料です。セリアのキレイストッカーワイドを使用しています。中華調味料は背丈が低いのですが、結構太めな容器に入っているものが多いので、このトレーにまとめて入れています。横の方に少しだけ余裕があるので、チューブタイプの中華調味料も一緒に入れています。お隣はセリアの冷蔵庫スリムストッカーで、若干スリムで背丈のあるトレーになります。こちらには今塩麹と粒マスタード、マーシャージャンが入っています。スリムな瓶などの調味料類をこのトレーにいつもまとめて入れています。こちらは卵のストックです。セリアのトレーになるんですが、卵を2パック重ねて入れても安定するように、一番深さのあるトレーを使用しています。よく使う卵は3パックほどまとめ買いすることも多いので、2パック重ねて入れれて、なおかつ上段でも安全に取れるようにしています。3段目はまずお味噌です。セリアの味噌ストッカーを使用しています。キッチンストッカーと並べるとこんなサイズ感です。今入れているお味噌も 850g なんですが、パック丸ごと入ってくれていますし、とても使いやすいです。味噌の奥の方には保存期間の長い豆乳など開封前のものを入れていて、今はココナッツミルクが入っています。味噌は毎日のように使っているので、容器の奥に入れていても忘れてしまうこともなく安心なスペースです。こちらのトレーにはあえてラベルを貼っていないんですが、フリースペースとして使用しています。今は子供たちが大好きで、今度ホットプレートでやろうと思っている瓦そばが入っています。その時々のお買い物の内容で入れるものを変えれるように、一つだけフリーのトレーを置いています。そしてお隣もトレーなしのフリースペースで、今は開封前の牛乳を置いています。牛乳を開封した後はお茶ポットと入れ替えたりもするので、横置きもできるポットが本当に便利で重宝しています。お隣は冷蔵庫に付属で付いていた卵ケースです。開封したパックをそのまま入れて使用しています。このフリースペースには作り置きのおかずが入ることもありますし、お買い物の内容によっていろいろ変えられるようにしています。2段目からは家族みんながよく使うものになります。まずはパンのお供系で、バター、チーズ、ジャムのトレーになります。こちらにはコストコで購入しているダウニーズのハニーバター、カルディのトカチアンペースト、セリアのチーズがすっきり入るケースに入れたとろけるスライスチーズ、ニトリのカットできちゃうバターケース台に入れたウエストゴールドの有塩バター、そしてカルディのたらこスプレッド。朝食用のパンを焼くことが多いので常備しているドライイースト、開封後はセリアで購入したメイソンジャー型の小瓶に入れて冷蔵保存をしています。こちらのトレーは一番ワイドのサイズで、セリアのキレイストッカートレーになります。お次はヨーグルト。今はプレーンのブルガリアヨーグルトと R1 が入っています。ヨーグルトはヨーグルトメーカーでも手作りしているので、こちらは種菌として使っているヨーグルトです。あとはコストコでよくオイコスやギリシャヨーグルトを購入したりもしています。そしてこちらはご飯のお供系になります。今はクゼフ君の七味なめたけ、ピリッと辛みのあるなめたけでとても美味しくて気に入っています。そして業務スーパーの鶏そぼろ、カレーやチャーハンの時に使っている福神漬け、岩のりなどが入っています。お隣は手作り調味料用のトレーです。今は手作りのニンニクオイルとニラ醤油、
ちらは手作りではないんですが、先日道の駅で見つけて購入した牡蠣のアヒージョオイルが入っています。手作りの調味料は保存期間が短いので、よく見える2段目に置いています。そして1段目はまず納豆豆腐のトレイです。ほぼ毎日使うものでストックがとても多いので、ワイドなトレイに入れています。そして家族に小粒派と引き割り派がいるので、すぐに見分けがつくように引き割りには目印をつけています。このトレイだけだと上のスペースがとってももったいなかったので、セリアのキレイラックワイドを2つつなげて使用していて、上の空きスペースも使えるようにしています。横幅がキレイストッカートレイとちょうどぴったり使えるようにできている商品です。上の段にはふるさと納税の返礼品でいただいた明太子と、道の駅で先日購入した青魚を今は置いています。そしてこちらはヨーグルトメーカーで手作りしているヨーグルトです。こちらの容器もセリアの商品なんですが、手作りヨーグルト容器になります。容量1リットルで背丈が高いので1段目に置いています。あとは夕飯用に今朝茹でておいたゆで卵、そして作り置きしていたひじきの煮物が少し残っています。こちらはカットした小ネギです。長持ちするようにこの容器に入れて使っています。基本1段目のこのスペースは開けてフリースペースにしていて、作り置きのおかずや残り物のおかず、そして買い物後一時的に食材を置くスペースとして使っています。お次はチルドルームになります。こちらのトレイ2つはセリアのフリーザートレイロングを使用しています。連結使用が可能なトレイです。まずはゼリー、トレイに仕切りがあるのでこんにゃくゼリーと聖子ちゃん用のゼリーを分けて入れています。チルドルームには高さのあるトレイが入らなかったので、浅いこちらのトレイがちょうどぴったりでした。そしてこちらのトレイにはジップロックコンテナに入れたピザ用チーズ、奥にはカルディの滑らか杏仁豆腐を入れています。この杏仁豆腐、フルーツ杏仁として肩に流して使うこともできますし、紙パックのまま食べることもできてすごく便利でお気に入りの商品です。お隣のトレイ2つはニトリのもので、冷蔵庫トレイ S 朝型になります。透明度が高くて作りもすごくしっかりしています。まずはチーズ、こちらのトレイには仕切りがなかったのでデザートカップにベビーチーズを入れています。そして大好きなハム工房のスモークチーズ、コストコの使い勝手のいいカマンベールチーズ、お弁当やサラダで使ういろんなチーズをまとめて入れています。お隣はこんにゃくです。今は糸こんにゃくと煮物用のねじりこんにゃくが入っています。そしてロースハム、ウインナー、ベーコンなどはパッケージの大きさによって変動があるのでトレイなしのスペースにしています。コストコのカナディアンベーコンはロースベーコンであっさりしていて無添加の商品でとてもお気に入りでいつも常備しています。チルドルームはこんな感じです。一番下の引き出しは氷点下ストッカーになっているので、お買い物後の買ってきたお肉やお魚を一時的に入れるスペースにしています。午前中にちょうど値引き商品を求めて少しスーパーで買い物していたので、今は下処理前のお肉がそのまま入っていますが、こんなに入っていることの方が珍しくて、いつもは結構ガランとしていることが多いです。そして製氷機用の水タンクです。メインの冷蔵スペースはこんな感じで、あんまりカチッと決めすぎず、その時の食材の内容なんかで整理しやすいようにまとめています。すぐ下の引き出しは製氷機と、そのお隣は瞬間冷凍のスペースです。ここは主にバラ凍結させたい冷凍野菜や下地冷凍したものを入れています。そこがアルミトレイになっているので、手作りした食材も急速冷凍してくれて助かっています。今は下味冷凍のストックもあと2パックになってしまっていて、この後今朝買ってきたお肉でまたストックを作っておこうと思っています。いつもはだいたい5、6回分のストックがここに入っています。お次は野菜室です。まずはセリアの6パックの一番小さい朝型のサイズのものにニンニクを入れています。使う時に1かけだけ取り出せるようにバラバラにして入れていて、蓋が固定されているので片手で開閉できますし、サイズ感もちょうどニンニク1つ分が入るので使い勝手がとてもいいです。お隣のジップロックコンテナに入れているのは生姜です。生姜は綺麗に洗ったらかぶるくらいの水に沈めて密閉容器に入れておくと綺麗な状態で長持ちしてくれます。使
使いかけのものや皮を剥いた状態でも大丈夫です。3日おきくらいで水替えをしています。そしてこちらの容器はニトリのフレッシュキーパークラリーです。トマトはいつも買ってきたらヘタを取ってきれいに洗ってこの容器に入れています。鮮度も長持ちしてくれますし、すぐに調理に使えておすすめです。真ん中に仕切りがあるので、もう片方には今はゆでブロッコリーが入っています。果物なんかでも使えますし、開閉も片手で楽にできて、本当にこの容器はおすすめです。お隣は先日道の駅で購入したわさび菜です。サラダで食べようと思っています。こちらのトレイはセリアのフリーザートレイロングになります。手前のスペースが空いているんですが、いつもはここに使いかけの玉ねぎや人参など半端野菜を置くスペースにしています。そして奥はバナナです。1本ずつビニールに包んでジップロックに入れておくとすごく日持ちしてくれるので、ここがバナナの定位置になっています。トレイはセリアのフリーザートレイワイドを使用していて、バナナの長さにもちょうどいいです。野菜室の上段はこんな感じです。野菜室下段にはセリアのガゼットパックを使って仕切りを作っています。ガゼットパックだとお野菜の形に合わせて袋が変形してくれるので、お野菜が傷んでしまうことも少ないですし、食材の状況によっては畳んで一時的にスペースを広げることもできます。またお野菜を立てて収納できるので長持ちもしてくれます。ただガゼットバッグだけだと形が安定しづらいので、間にニトリの野菜冷蔵庫トレイ S サイズを入れています。これを一つ入れるだけで形も安定してくれています。こちらには今はもやしとコストコでいつも購入していて常備している発芽大豆が入っています。お隣のバッグにはサラダ用ほうれん草、フリルレタスなど傷みやすい葉物野菜をゆったりとしたスペースを確保して入れています。そして奥には家庭菜園で使用しているお野菜の種の残りをジップロックにまとめて入れています。野菜室手前側のスペースには薄力粉と強力粉、保存容器はダイソーの穀物保存容器を使用しています。粉物は冷暗所保存でいいのですが、キッチンの収納スペースがとっても狭いので冷蔵庫に定位置として入れてしまっています。こちらは手作りしているレモネードシロップです。先日動画でもご紹介したんですが、すぐに飲んでしまうので、あの後また国産レモンで作ったものになります。そしてみちょの桃味、コストコで購入している大きなボトルの昆布つゆ、開封後は用冷蔵の商品なのでこちらに入れています。お隣は長芋と人参、冷蔵庫に付属でついていた容器に立てて入れています。野菜室もこんな感じで、あまり入れる品目なども決めずに自由に入れれて見やすいようにして使っています。一番下は冷凍室です。こちらはセリアのお弁当作り置き冷凍トレイを使って、今はきんぴらごぼうとひじきの煮物を作って入れています。そしてコストコでいつも購入している2種のミックスベリー、カットされたいちごとブルーベリーの冷凍フルーツで、使い勝手がとてもいいのでヨーグルトに入れたりスムージーで使ったりしています。容器はIKEAの長方形の保存容器に入れています。こちらは追熟後冷凍保存しているアボカドです。上段はセリアのフリーザートレイワイドを3つ使って少しだけ仕切りを作っています。こちらのトレイには業務スーパーのビーフパイと、よくお味噌汁や煮物で使っている刻み揚げ、そして保冷剤が入っています。奥は冷凍ご飯のスペースです。セリアのとにかく洗いやすい保存容器 140ml のものを使用しています。今は冷凍ご飯も残り1つになってしまっているんですが、いっぱいストックがあるときは立てて入れることもできるので、この容器がちょうどよくて気に入っています。こちらは娘が食べているこんにゃく麺です。一度冷凍した方が食感が増して食べやすくなるそうで冷凍をしています。手前側には業務スーパーのたこ焼き用のぶつ切り冷凍たこ、かやのやだしで有名な諸坊庵の明太子、大好きで時々購入しているんですが冷凍ストックを置いています。今は3種類残っています。冷凍庫上段はこんな感じです。続いて下段に行きます。冷凍のパンのストックや大きなパッケージのものはサブの冷凍庫60リットルのものに入れているので、こちらは日常でよく使うものを主に入れています。まず手前側にある4本のウォーターボトルに入れているのは
刻み揚げと、コストコで購入している冷凍のモッツァレラチーズ、むき枝豆とカーネルコーンになります。右2本がダイソーのボトルで、左2本がセリアのボトルになるんですが、セリアの方は側面に容量のメモリがついています。まだダイソーの方は透明度が高くて、中身が上から見てもとても見やすいです。こちらには冷凍の鶏つくね、揚げるだけのアジフライ、小分け冷凍したひき肉、下味冷凍しておいたキムチチャーハンベース、そして作り置き冷凍したカレーが入っています。主に手軽にささっと使える食材をこのスペースには置いています。この奥は冷凍うどんのスペースにしていて、今は業務スーパーの冷凍うどんが入っているんですが、個包装にはなっていないので、大きなフリーザーバッグにまとめて入れています。こんなわけの仕切りに使用しているのはセリアの冷凍庫用フリーザースタンドになります。スライド式になっているので、スペースや食品の量に合わせて自由に幅を変えて使うことができます。そしてど真ん中は小分け冷凍しておいたお肉のスペースです。セリアの朝型のタッパーを使用しています。下味冷凍と併用しているので、そのままのお肉のストックは5つまでと決めています。ラベルをケースに直接貼り付けて、ストックの残りも把握しやすくしています。そしてこちらは冷蔵庫にも入っていたコストコのカナディアンベーコンです。1枚ずつ取り出せるように間にオーブンペーパーを挟んで冷凍しています。子供たちが使うことも多いので、ダブルクリップにラベルを貼ってすぐに見つけやすいように目印をつけています。こちらも子供たちが使うことの多いチーズです。同じく目印をつけて、ベーコンとチーズはいつも近くにセットでストックを置くようにしています。こちらは聖子ちゃん用のスペースです。一緒に食べられない献立の時などは、作り置きしておいたハンバーグや生協の国産カット野菜などのアイテムを使って別メニューを作っているので、クリップでまとめてこのスペースに入れています。ここで使用している仕切りは伸縮タイプのニトリのフリーザーエンド2個組になります。続いて冷凍お野菜になります。こちらはあえて置き方の向きを変えてコーナー分けをはっきり見やすくしています。今はむき枝豆とほうれん草、2分割にカットしておいたピーマン、カットニラ、カットして冷凍しておいたエリンギが入っています。そして奥は大好きでストックを置いているんですが、中川カヌレさんのカヌレになります。パッケージもすごく可愛いんですが、中のカヌレもすごく可愛いです。お友達が遊びに来た時や自分へのご褒美用にちびちび大事に食べています。あとは生協のエビフライです。一本一本がすごく太いエビフライで、食べ応えがあって大好きなエビフライになります。冷凍庫スペースもこんな感じで、続けやすく無理しないようにゆるくコーナー分けするくらいで収納をしています。チャキチャキ。